ポメラニア、ポメラニア、ラテン語、英語、ポメラニア、ポモラニア、または、ポンメルン、ポモージェ、ポメラニア、語、カシューブ語、パーマーズ、パモースコは、原ーランド北西部から、ドイツ北東部にかけて広がる地域。伝統的、あるいは地性的には北に、バルト海、東西オーデル川とビスワ川に挟まれた地域である。ポメラニアの東端部のビスワ川を挟んで、 プロシアに接する地方は、ポメレリア、パーマーリア、と呼ばれる、中心都市はグダニスク。犬の品種ポメラニアンは、ポメラニア地方が、原産地である。また、世界の琥珀の90%が、同地方の海岸で産出されている。この地域は、特に第一次世界大戦と第二次世界大戦に影響され、国境と人口は激しく変動し、1945年以降の、 ドイツ人追放によって、戦前のほとんどの住民は去ったか退去させられた。原ポーランド側は、南は、のてち川、ネッツェ川、西は、オドラ川、オーデル川までが、ポーランド領、ポモージェ地方で、東西2 4 0トル、南北1 4 0トル、面積はおよそ33,600平方キロメートルに及ぶ。西ポモージ県、クヤビーポモージ県、 ゴム王子県の三つの県に分けられている。現ドイツ側は、メクレンブルクイコールフォアポンメルン州の東部にあたる。土地が痩せていて農業に適さず、古くから海岸より、奥は人がほとんど住んでいなかった。紀元前500年頃から民族移動時代まで、ゲルマン系の部族、ゴート族、ル族など、が、海岸地方一帯に住んでいた。鉄器時代、ゲルマン民族、 バルト人とバルト・バネティ民族が定住し、中世には、スラブ民族、西スラブ人とバイキングが居住していた。中世以降、いわゆる東方植民により、定地ドイツ系の住民が増えていった。10世紀には、新生ローマ帝国、デンマークが北西部に領地拡大し、ポーランドのピスト・アサは南東部を征服した。古くから、ザクセン広国、新生ローマ帝国、 デンマーク、ドイツ騎士団、ポーランド王国、スウェーデンなど周辺諸国との間で争奪されてきた。ポモージェのほとんどは、低地で、海岸の砂地のほかは松、ブナ、ナラ、カバなどの原生林や商宅地が多くを占めている。農業に適さない土地であり、東方のプロイセンの方が豊かだったため、中世の植民者たちも、海岸地帯以外にはほとんど、足を踏み入れることはなかった。 12世紀、ポメラニアはドイツ人主教によりカトリックに改修した。ポメラニア公国は神聖ローマ帝国には、デンマークに寄住した。14世紀初頭、ドイツ騎士団がポメラニアの征服に成功し、ドイツ騎士団国となり、スラブ人地域もドイツ人の定住が進んだ。1466年、騎士団との対戦後、ポーランドの王領プロシアとなった。 1534年、ポメラニア公国のドイツ人は、プロテスタントの宗教改革を受け回収した。17世紀以降、都市化の進んだフォアポンメルン地区は、スウェーデンによって支配された。1653年のシュテッティン条約で、ブランデンブルクイコールプロイセンと分割。1679年及び1720年、プロイセンに南部を奪われ、北部は、 スウェーデンのヨーロッパ大陸における拠点となった。17世紀、ヒンター・ポンメルン地区がプロイセン領になり、19世紀に全土がプロイセン王国領に編入された。1871年のドイツ統一により、ドイツ帝国の建国以来ポメラニアはドイツ領となる。19世紀初頭のキール条約とウィーン会議によって、プロイセン王国に譲渡され、1945年、 ドイツ側のメクレンブルクイコールフォアポンメルン州と合併した。この地域は特に第一次大戦と第二次大戦に影響され国境と人口は強く変動し1945年後のドイツ人追放により戦前のほとんどの住民は去ったか退去させられた。1939年に第二次世界大戦が始まるとドイツ人住民とポーランド系住民は ナチスドイツによって、ポメラニアから強制追放された。最初に、約50万人が追放され、ドイツ領土や諸外国へ移住した。1945年2月から4月にかけて、ほぼ全域がソ連軍の占領下となった。8月のポツダム協定の結果、ポメラニアは、オーデルナイセセンによって分割され、オーデルガワイ島の地域は、ポーランド領に併合された。 また、ソ連軍はドイツに残留した地域をメクレンブルクと合併させ、メクレンブルクイコールフォアボンメルン州にし、さらに、ポーランド領を西ポモージェ県とポモージェ県に分割した。ポーランド領では、ドイツ系住民は、オーデルナイセ先生に強制追放され、ソ連領に併合された旧ポーランド領に住んでいた。ポーランド人が、主に移住させられた。シケチ,チン、コブジェク、 クダニスクなどといった主要都市の市街地は戦争で、ほとんど破壊され人が住めない状態であったが、残された資料をもとに、ポーランド市民が数十年をかけて中世姿に再建した。冷戦時代は大規模なソ連軍が駐屯していたが、1990年代に入り、駐留していたソ連軍はこの地から引き上げた。楽しくご覧になりましたら、購読と良いです。 クリックしてください。